さんやめるの？やめた？じゃあ俺もやめる。あら、みんなと一緒に帰らなかったら俺おっかないもん。そっか。お父さんスノボで引っ張ってもらったんでしょ？いやいや、俺は自分のスノボで来たんだけども、あ、自分のスノボでね。来たんだけども、俺のやつは、お前泣きあるだよ。そんなことねえよ。泣きある。泣かんかねえぞ。